紹介していきます。はい、紫の担当ヒイラゲモモです。
改めまして私たちパラサイトオーキスです。よろしくお願いします。はい、ということで1曲目早速新曲を披露させていただいたんですけど、この話はね、そうですね、後でです。そうですね、ちょっとね、その後でちゃんと時間を用意してるので、はい、はいはいはい、あ、緊張した緊張したね、間違えちゃったもうちょっと後でゆっくり聞きましょう。ということで、あの今日は楽しんでいていただけたら嬉しいです。イエイエイ、じゃあ早速いきましょう。はいはい、それでは次の曲です。デジタルビリーバー。
ということで、改めましてパラサイトキズ無線単独公演ボリューム2にお越しいただきありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで今回2回目なんですけど、1回目来たよって方いますか？もっといるでしょ。新規ばっかり。じゃあ変えて、今回初めてパラサイトキズ見に来たよって方はいますか？嘘つきが分かんない、分かんない。どうしようこの質問ね。まあ、じゃあやめよう。はい、やりましょう。あれですか？あれです。そう、これ恒例にしていこう、うん、あと2回あるし、うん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 、どうしようかな。なになになに。今日はあれですね。なになに。女性があまりいないというか、ちょっとかわいそうなことになっちゃうと思うので。あ、でもね、後ろにもいるしね。あ、でも多分自称女性も多分いるじゃないですか。自称女性が大丈夫、大丈夫、大丈夫。じゃあ行きます。頑張ってみます。男子。ちょっとやってね。そう、年齢もやりたいんですね。あ、赤ちゃんないみたいな。そうだそう。大好き。70代みたいな。じゃあやっていい、やっていいよ。やっていい。じゃあ今、まあ、この平均的に40代。え？あれ？若い？あれ？若い？じゃあ30代。おお。はいはい。じゃあ20代。はい。なんか嘘つきいない、大丈夫？ああ。ああ。今日じゃあみんな、じゃあ60代とか50、あ、50代の方。おお、すごい。60代。あ、めっちゃ多い。この間さ、なんか60代って言ったら失礼だろって、いや、ちょっと飛んできて。懐かしい。そうだった。多分ちょっとうちらこの何十代とか男女とかちょっと煽り下手だから、この1ヶ月練習してた。そうですね、皆さんもついてきてください。そうそうそう、ドライブまでに練習したところ。はい、まあこんな感じでね、前半はちょっと可愛い曲とかで盛りだくさんにしていったんですけど、そうです、ね、今日はこういう感じをイメージしてね、セトリ、多分そうクレッシェンド、そうクレッシェンドみたいな感じなんでね、うん、じゃあこの後皆さんついてこれるかっていうところなんですけど、みんなお水は大丈夫？あ、ちょっと一口飲んでいいですか？皆さんもね、多分飲んでくださいね、うん、暑いから、ね、お酒ね、はい、お酒ね、お酒ってなんか水分蒸発しやすいらしいですよ。倒れないでね。ちなみにこの中でお酒好きな人いますか？あ、結構あげる。嫌いな人は？あ、嫌いな方もいる。未成年の人は？いけるいける。嘘じゃん、見た目からして嘘じゃん。楽しいね、混ぜてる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 。嘘ついてない人も何人かいるからね。こっからどうやって締めてさ、次。あ、ナチュラルにそうそう、あんまり MC 得意じゃないんですけど、うん、そこういう時じゃないと喋れないし、なんかね、うん、どういう人かもちろんがわからないかもしれないからね。どんどん後ろ下がっていっちゃうし、いいかみたいな、ちょっとそう、練習練習で MC の、あ、曲振り決めてなかった。レアちゃん、うん、そうだね、レアちゃん。はい、じゃあこの後も引き続き楽しんでいきましょう。聴いてください、ドラマ。僕を襲ってくる影を飛ばし、やがて包む雲、それはいつしか僕を飲み込んだ。Yeah.
鳴らして止められない思いいつか振り向く
パラサイトキス単独無線を何で行うかっていうところから遡っていくんですけど、まあ、前回も話したか忘れちゃったんだけど、パラサイトキスをより多くの人に知ってもらったりとか、あとね、前はちょっと来てたけど最近来てないなとか、なんかまあいろんなね、キパの皆さんがパラサイトキスをまた知ってもらったりとか好きになってもらうきっかけになればいいなと思って、あと5月がパラサイトキス周年なんですけど、そこのワンマンライブに向けてのまあ、流れをね作っていこうかなと思って今回4ヶ月連続無線ライブをさせていただいております。でパラサイトキス去年の5月に新曲をいただいたんですけど、それもめちゃくちゃ久しぶりで、うん、だよね、レイヤーユアが初めての新曲、そうだったよね。あ、そうそう、で私ですら2曲目、ももちゃんもだよね、2曲目一緒だよね、そうなんですよ。なのでちょっとね、そろそろ曲が欲しいっていうことをちょっとお願いしたりとかしてて、なので今回そう新曲をねいただいたんですけど、まあまあまあ、どんなテーマでオーダーしたか覚えてる？ああもちろんテーマがあってね、はい、なんだっけ、あっち、当初の、当初の、まあまあまあ、なんか抽象的でいいよちょっと待って、ちょっと待って、ずれちゃう、ずれちゃう、じゃあタイトルから発表しよっか。あ、タイトル言ってなかったか、そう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 、確かに確かに、タイトルとは、はい、がいるんだね、はい、タイトルの方が今回の新曲パイナップル禁止令となっておりますなんやねんだろうまあちょっとなんか中毒性のある癖になるよう なんか曲が欲しいなと思ってて、でなんかまあそんな感じで、まあ、ちょっとコスメだとコスメの曲をコスメってコスメプレスじゃないですよ、こっちのこっちの方のオーダーしたんですけど、まあ、なんか届いたのがパイナップルだったんですけど、まあなんかうちらもデモ音源聞いて1、2回聞いただけで、なんか覚えちゃった、サビ歌えるみたいな、そうな感じだったんですけど、皆さんどうでしたか覚えてないよね、突然すぎてね、そう、多分ね、びっくりしたね、そう、なんかなので、まあ、ちょっとこれから聞いてもらえると多分頭に残るなみたいな感じになると思うんですけど、ねえ、でもまあいい曲ですよね、どうだろう、ね、いい曲でしたか、あ、ほんと、うんうんうん、もっとなんか喋っても大丈夫だからって、うん、そう、あ、なんか、そうなんかももちゃんのお母さんが言ってたんだよね、あ、あのさ、曲の中に絶対に作詞してくれた人は意図がないと思うんだけど、うんうんうん、なんかメンバーからの、あ、そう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 、うちのママがそのなんかなんだっけ、メロンだったら緑だし、うん、ほら桃っていう歌詞もあるんだけど私だし、うん、なんだっけイチゴパイナップルそう、あれね、レモンとかレモンとかあったから、そうそう、だからなんかそれが歌詞にあって、まあ、ちょっとね、そうそうそう、後ほど出ると思うんですけど、うん、そう、なんか
当てて歌割りもやってるのでそこも注目してほしいですね、うん、だからイチゴを歌ってたりとか、うん、そうそうそう、でもアボカドとか歌ってないの、アボカドじゃないか、じゃない、私はアボカド歌ってるわ大人の事情だ、うん、俺は大人の事情、めっちゃぴったりな歌詞があるよそうそう、え、みんなまだ気づいてないみたいな、気づいてない、そうだねまあそんはいはいはい、まあそんな、ここで言っちゃおうかな、さっきここで言ってましたよ、はい、そんなパイナップル禁止令が明日の24時からサブスク解禁になります、はいはいはい、これで流行らせていきましょう、そうこんな簡単とした MC でいいのかな、なんか前回もうちょっと喋ってた気がする、そうでしたっけ、じゃあいっかOKOK じゃあもう一回ね、もう一回やっちゃう、ちょっとお水飲みたい、うん、喋ってて、え、喋ってて、ミユさんいなかったらうちら無言になるなんか悪いんかみたいな、なんか悪いんか、でもなんか、ね、あ、そうなんです、そう、サビとかなんか多分簡単な、ね、先生が言ってたんですけど、うん、先生あ、先生いる そうそう、今日先生レッスンからついてきてくれて、そう一緒に来ました、ね、楽しかったで、先生がさっき言ってたんですけどサビとか結構ね、あのみんなで真似しやすいようになってるので、うん、そのうちね、うん、覚えてね、一緒に一緒に踊れたらいいですね、ちょっとコールはよろしくお願いします、コール任せます、任せます、任せますということでね、じゃ あのさっきの思い出しながらちょっとゆっくり楽しんでいってくださいね、はいそれでは聞いてください、パイナップル禁止で。Good morning.
ちょっとね、MC の打ち合わせほとんどしてないんでこんな感じなんですけど、はいはい、ちょっとね、待っててはい、ということで、全公演が終了となりました。はい、ということでね、今月も皆さんに嬉しいお知らせをたくさん持ってきましたので、はい、まあ、しゃがんでもいいですし、そのままでもいいので、ちょっとだけ長いかもしれないから、ちょっと結構喋るかも。あと